またダムの周りには散歩できる道があり、ジョギングやサイクリングを楽しむこともできます。近くには水戸市森林公園もあり、恐竜の森だなこれ。スタートも何も言わないで行くかな。自然の中で遊ぶことができる場所です。神津川ダムは水戸市の大切な水を守る役割をしているんですねって書いてある。本当に子供向けなんだ。